今回は夏におすすめのスポット、二見ヶ浦とケアの王道をご紹介します。町の外周の7割が海に面しているという島町にやってきました。この島町にはケアの王都という洞窟があるそうです。早速洞窟探検に出発しましょう。ケアの王都には船でしか入ることができません。とっても楽しみですね。 あそこに洞窟の入り口が見えてきましたよ。ワクワクします。この柱のように見える岩は玄武岩です。六角形や八角形の柱状の岩が幾重にも重ねられ特異な風景を作っています。260万年以上前に噴火した溶岩が固まり形作られたそうです。間口10メートルほどの洞窟にいよいよ入ります。洞窟に入ると少しひんやりします。見てください、天井圧巻ですね。船が進めるのは入り口から20メートルあたりまでですが、その先も70メートルほど洞窟は続いています。4月から11月までの間遊覧船が運航していますので、皆さんも探検気分を味わってみてはいかがですか。次に訪れたのはケアの王都から車で20分ほど行ったところにある二見ヶ浦です。透明度抜群の海が夏の気分をより一層盛り上げてくれます。そして二見ヶ浦といえばこの夫婦岩が有名です。男岩と女岩が寄り添う姿の向こうに夕日が沈む光景は大変感動的です。特に夏至の日が素晴らしく、日本の渚夕日百選に選ばれるほどです。自然が作り出した雄大な芸術、二見ヶ浦とケアの王都、皆さんもぜひ訪れてみてはいかがですか。